それでは定刻になりましたので会見の方を始めさせていただきます。清田氏をよろしくお願いします。今日は、午前中株主総会がありましてですね、そちらの準備の方にいっぱい時間取られて、今日の皆様方との会見でボロが出るかもしれませんが何分よろしくお願いいたします。それでは今日は特段のテーマがあまりないんですけれども、今申し上げました株主総会の状況について簡単にご説明させていただきたいと思います。今日10時からロイヤルパークホテル日本橋の、そこで、定時株主総会第15回を開きまして、議決権行使書を提出された方を含めて総株主数は3万トンで511名、そのうち1万1000トンで374名の、議決権の株主数が一応ご出席、議決権ということでございまして、議決権の数でいうと549万509個のうちの479万8622個、まあ、細かい数字ですけどの行使を一応議決権としていただいているというところでございます。出席された株主はですね、一応受付をいただいたということでは1046名の方においでいただきましたけれども、これは昨年より440名ほど増えていると。これは昨年の10月1日付で、JPX の株を1対2の株式分割したということもあって、個人の株主の方が大きく増えておりましたので、まあ、その面でもある程度出席株主の方が増えることは想像しておりました。質疑応答も比較的活発に行われまして、11時55分に終了いたしましたので1時間55分ということでございました。会議そのものは質疑も含めて極めて順調に終わったと私ども思っておりまして、取締役選任議案と、あと定款変更の議案の2つについて原案通り承認されたところでございます。また株主総会後の取締役会におきまして役付き執行役の選任についてすでに公表させていただいております原案通り承認されました。併せてご報告いたします。